場でした。お疲れ様でした。熊さんの方は今日乗り切ると、明日大好きな有働さんと一緒に仕事ができるということ。乗り切るとね。よく我慢できました。ありがとうございました。乗り切りました。これだけの話です。そんなこと言われてない。ここからはラジオビバリーヒルズ生放送でお楽しみください。よろしくお願いします。はい、木曜日の担当は清水美智子とナイツのお二人です。ナイツです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。見ました、北海道の札幌のあなた男。怖いですね。ねえ、酔っ払って。スマホで見ましたけど。ねえ。ね、スマホでもう5回ぐらい見ちゃって。あそこで静止するさ、駅員の人の落ち着き方がさ、尋常じゃないじゃん。丸腰なのに。距離でね。結構危ないですよ、まあ、説得してたのか。そう。まだ落ち着けってなんかね。そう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 。勇気ありますよね。お前に負けないぞみたいな感じじゃなく、戦うって感じじゃなくて、そうですね。やれやれって背中に書いてあって、どういう人物なんだろうと思った。本当に。慣れてるわけじゃないでしょうからね。危ないですからね。まるでだから警察来るまで時間稼ぎしてた、ね。あ、そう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 。あれもすごいなと思った。ね、手腕が。確かに。なんか気持ちの悪い犯人増えてきたよね。なんか屋根裏？あ、屋根裏のやつ。ね。忍び込んで。仕事が綺麗な。ね、なんか DIY が大好きだし、普段からね、だから覗こうと思って、そうそう、親戚の家の隣に女子大生の人が住んでて、それを聞いて親戚の家の合鍵を勝手に作って、親戚がいない時にその親戚の家のお風呂とかから、押し入れとかから上の屋根裏のとこに潜入して、で女子大生のとこに2ミリの穴開けて見てて、すごくない？それでやっぱり床抜けないように自分でなんか板とか用意してその上に、あ、だから綺麗だったんだ、すごい入念に。でなんかもう押収物のテーブルに乗ってたやつ見たら、めちゃくちゃ小型カメラとかいっぱい出てきて、すごいなと思いました、ね、どうやってたんだろうなと思って。どういう、本職にすれば どんだけ綺麗な仕事できたんだろうって感じだよね。そうですね。でもその同じ木造のなんか同じようなタイプのアパートの屋根裏にスタッフが行っていますとかしたら、ライト消すと真っ暗ですとかつって。検証したんだ。検証したんだ。でもヘッドライトつけたら、まあまあ見えますけど、自分が今どこにいるかわかりませんとかつって。丁寧な仕事。だからやっぱりその、設計図とかも頭入ってないと、ああ、それそうだね。わけわかんないですよね。そんな、どこ今いるのかとかね。スパイ映画とかね。なんかそういうもう本当潜入して、なんかこう屋根裏でとかよくやってますけど。やってるけど。空想上じゃできんじゃないかと思うけど、ね、実際入ってみたら暗かったらもうできないよね。怖い。執念ですよね。そうだね。かな。忍びじゃん。もう忍者。忍者みたいな感じ。本当昔の。昔のね。私のマネージャー、元マネージャー、すごい美少女がいたんだけど、はい、その人、気がついたら自分のドアスコープの外側が取れてたっつって。めっちゃ気持ち悪かったっつって。ドアスコープの外側。うん、外側。それが取れてると外側から上手に取れてた。取れてると向こうから覗けちゃうってことですか？多分そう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 。一見わかんないみたいな感じで。あ、そうっすね、そんな使わないですもんね、あんまりね、ドアスコープね、普段。そうそうそう。ね。うん。覗いたらわかるんでしょうけど。そうそう。だから外側からなら見える。ってことだよね。怖っ、すげえ怖いですね。気持ち悪いよね。気持ち悪いね、なんかそれは。気持ち悪いで思い出したんだけど、劇団スティック。気持ち悪いで思い出したんだけど。人間の脳って不思議だね。思い出せって言われても。ついついそれで思い出したんだけど。6人ぐらいいますけどね、気持ち悪い劇団。心配な人いたね、一人。テレビで見たんだけど、でも、いや、考えてみたらすごいよね。高田先生が発した。あ、そうなんですよ。流れるような棒読み。うん。っていうことで傷ついて、じゃあ俺いっそ、そういうものを立ち上げるってやって。開き直って、そっからね、劇団を立ち上げる。いや、もう作んなきゃやってなかったですよ、傷ついて。そんなことないでしょ。傷つくのが、5期連続続くってなかなかですからね。俺が一番出るほどですからね。一回とかじゃないんですよ。なぜかレギュラーに選ばれて、だんだんスタッフも長ゼリフとかにしちゃって。面白い。遊び始めちゃってね。でも、旗揚げ公演までやりきりましたね。やりきりました。そんな人だっていないじゃんね、過去に。そうですよね。でも、本当に出演料をどうするかみたいな話になってるんですけど、やっぱり棒だけに一人一万でいいんじゃないかみたいな感じです。棒だけに。一でね。一本でいいんじゃないかな。戸田恵子さんも含めて一万です。戸田恵子さんもかい。災難。まあ、いらないって言うでしょうけど。よく出てくれたね。戸田恵子さんも。じゃあ、なんか一人の劇団員が、なんか調子こいちゃって、菅野智之ってやつなんですけど、なんかこうツイッター見てたら、劇団スティッ
ックのその後の話とかつって、なんか、単独ライブみたいにやろうとしたんですけど、誰が来るんだよと思って。誰が見に来るんだよと思って、集会場。ほとんど出番なかったやつが、うん。劇団スティックの話とかつって。ここだけの話。ここだけの話とかつって。なんか、金取ろうとしてましたよ、お客さんが。すごいね。でもなんか、これから下手な芝居を見るんだって思うと、はい、ちょっと清いものみたいな感じがする。不思議だね。そうですか。うん。上手い人のあれよりも、なんか、悪がないっていうかさ、そうね、実際その主役の人なんかは、うん、もう本当に多分一番棒読みっていう感じだったんですけど、すごいなんかこう純粋な感じが伝わってきて、うん、かなり好感が持てましたね。わかる。なんでだろうね。なんでですかね。なんか、お客さんとして、なんか、うん、自分の中にあるものみたいな感じもするんだろうね。あ、遠い世界の上手な女優っていうよりも。そうなのかも。なんか運動神経悪い芸人も、13年ぐらい出続けてるんですけど、アメトーク。あれもなんかやってくうちに、なんか才能ないなんとなくこの、あの、まあ、まあ、芸人の中で、うん、あの、ガチだなっていうのが出てくるんですよね。うん、その全員ガチなんですけど、うんうん、リアルガチとかっていう、うん、もうそれ豊本さんとかがみんなリアルガチとか言われるようなんですけど、やっぱ劇団スティックもなんか、2ヶ月ぐらい稽古する上で、ね、ガチ度がいろいろあるね。ガチ度のやっぱ出てきて、やっぱりリアルスティックの公演をもう一回やりたいですけど、ね、リアルスティックの公演。やっぱちょっと上手い。リアルスティックの傲慢になってる。十分リアルスティックだったけど。リアルスティックなんだけど。それほどではない。なんかやるうちになんかちょっとやっぱり、本当に、うんうん。分からなくなってきましたね。はい、すごいね。掘っていくもんだね。見つかるもんだね。ですね。どの世界でもね。やってみたら。2ヶ月やってね、うん。練習してやりましたけどね。次は決まってますか？次はもう、まあ来年ですかね。やるとしたら。ミュージカル。早っ。来年やりたいんですけど。生意気。ミュージカル。ミュージカルなんか余計難しいよ。歌唱力もなきゃいけない。踊りもやんなきゃいけない。ただ、楽器を。うん。弾ける人が3人ぐらいいるんですよ。うん。その、ピアノとか。ミュージカルってなんだろう、生バンドとか。生バンドできるじゃないですか、生バンド。楽器出てこないけどね、ミュージカル普通は。楽器ができるから。ミュージックと間違えてるのかな。劇団でも何でもないです。ミュージックやります。お前がそれじゃダメでしょ、本当に。劇団2回目がもうミュージックっていうのは。ミュージック新しい。いろいろね、やりたい演目はいっぱいあるので、うん、はい、中心蔵とか、やりたい演目はいっぱい名作どんどん手をつけてくる。まぶたの母とかね、いろいろ、やりたいやつはいっぱいあるので、あるんだ。うん、これからちょっといろいろ、迷惑だろうな、はい、考えていきますけどね。そうですね、面白そうだった、でも。まあ、いつかね、あの、ゲストで呼ぶ可能性もありますか、清水さんも。気をつけないとね、これ、そんなこと言ってたら。ニコニコしてると。ニコニコしてると。ニコニコしてると。危ないですよ。あっという間にね、あ、しまったっていうぐらいに。しかも、なんか、いつの間にか舞台出てるとかね、気をつけないと。別に、褒めたわけでもないし、ニコニコしてるだけで。すげえ緊張してて。ドクター X の直後に。やめろ。ドクター X の直後だろうな、でも。劇団スティックにゲストで呼ばれたら緊張するかもしれないですね。そうだよね。逆にね。うん。うん、なんか、ちょっと真っ白になりそうだよね。本当ですよね。何かが。ねえ。何か大きなものを失うんじゃないかっていう怖さがあるんじゃないですかね。トライストーンとね、こう業務提携して、うん、小栗旬さんと一緒にやりたいなと思って。傲慢だな。社長だけど。すごいじゃないかな、社長やってるけどね。それではそろそろ行きますよ、はい、参りましょう、はい、スパンコールの衣装から名前までキラキラしているものを教えてください。キラキラ清水美智子とナイツのラジオビバリーヒルズ。まずはリクエストの募集です、うん、いよいよ週末からゴールデンウィークがスタート、うん、そうか、ゴールデンといえばキラキラ輝くということでキラキラリクエストを募集します、うん、キラキラというフレーズを聞いて思い出すものならキラキラネームでも派手な洋服でも、うん、電飾輝くトラックでもミラーボールの下で踊った体験でも構いません、うん、はい、キラキラエピソードにリクエストを添えて送ってください。花輪さんはキラキラというと春風幸太福田師匠っていう師匠で、福田師匠が幸太師匠の肩を噛みつく漫才だったんですけど、いつも歯にいつもキラキラのあのついてましたね、ラメのあれくっついちゃってました、うん、悲しい、肩のラメがね、はい、剥がれちゃってね、はい、うん、歯にくっついてたのこんな悲しい話だなと思わなかった福田師匠でした、思い出しました。受付メールアドレスはヒルズアットマーク 1242.com、 受付ファックス番号は 0570-021242、 ニュース、採用された方には漏れなくニュータッチのスコメン詰め合わせてそうプレゼント。そんなこんなで今日も1時まで生放送日本放送。
の減らないやつ。この時間はニュータッチ白鶴酒造がお送りします。運命的な出会いってあるよね。ありますよね。偶然とは思えない、出会うべくして出会ったみたいな。ネギと味噌、この出会いがなかったら世の中変わってたね。あー、シャキシャキのネギとコクのある濃厚な味噌味。ニュータッチすごめん、ネギ味噌の一品、うまいヌードルニュータッチ。すごめんはすごい。飲める軽快な口当たりと、さらにうまみ豊かに膨らむ味わい、それが白鶴丸。いい笑顔に丸、白鶴丸。飲酒は二十歳になってから。次のお休みどうしようと思っているあなた、パチンコ吉兆でパチンコデビューしませんか。吉兆は初めての方でも親切丁寧に接客します。お休みの日もパチンコ吉兆へゴー。パチンコ行くならパチンコ切っちゃう。日本放送ラジオ。続いてもう一つ、メールファックスの募集です。お便りいきなり大荒れ。木曜にお届けしているのは謎かけ芸人ツチッチの整えてきました、うん、今週のお題は日比谷公園、先日開催されたラジオパークも大盛況でした、我々も高田先生やサンドイッチマンと一緒にメインステージで真っ昼間からえげつないトークを繰り広げましたが、濃いお客さんたちに温かく見守ってもらいました ね、平日はビジネスパーソンの憩いの場となっている都民のオアシス日比谷公園で謎かけお願いします、受付メールアドレスはヒルズアットマーク 1242.com、 受付ファックス番号は 0570-021242。 土っちに勝てばナイツ特製手ぬぐいを進呈します。また10週勝って殿堂入りを目指してください。その他すべてのメールファックスから抽選で3名様に番組特製名刺サイズのステッカー、ビバリー名刺色をプレゼント。たくさんの投稿お待ちしてます。伝承法、飲食店、伝票、保存、誰か教えて。店長さん、そんな検索するよりも DX で売上管理やデータの共有楽になりますよ。ご相談ください、 NTT 東日本。はい、ここで中央事務所に電話をして過払い金を受け取った方の感想をご紹介します。私はデパートのカードでキャッシングをしました。夫が急に亡くなったため仕方なく。返し終えたのは5年前。過払い金は借り入れが少なかったため関係ないと思っていたんですが、間違っていてもいいかと電話を。そしたら100万円を超える過払い金がありました。このようにクレジットカードのご利用経験者に現金が戻るかもしれません。あなたも対象か無料でご確認を。お電話は 0120-10-10-10-10-10-10。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。巨人、今日も打線爆発で今シーズン初の4連勝なるか。夕方5時30分からの日本放送ショーアップナイターは、伝統の一戦阪神対巨人、能見篤さんと鳥谷隆さんの解説でお送りします。クイズトリプルチャンスはシャツ押し立て券が当たります。ふみおのちょっといい話。この時間は高立地続々オープンハウスがお送りします。全然足りない。何が？もっともっとあるでしょ。だから何が？土地あるでしょ。オープンハウスはマンション事業用地の買取強化中。50坪からご相談ください。お電話は 0120-418-021 まで。清水みっちゃんとナイツ花のぶゆきと土屋のぶゆきのラジオビバリーヒルズ。今日のちょっといい話は我々からおすすめのイベント情報です、はい、まずはゴールデンウィークに何か楽しいことないかなと思ってるあなたに、5月3日ロフトプラスワンでインタビュアーの吉田豪さんの新雑談天国ボリューム14が開催されます、この日のゲストは清水美智子さん。お邪魔します。そして嬉しいことに2人のトークはツイキャスで配信されます。チケットは2000円ポッキリ。あなたもどうぞディープな東京カルチャーをお楽しみください。よろしくお願いします。そして少し先になりますが、7月26日
16日水曜に上野忍ばずの池水上音楽堂で開催される真夏のショーフェス2023、魔石芸能主催の野外フェスが今年も開催。5月7日日曜から魔石ライブサークルで先行抽選受付がスタートします。はい、ナイツをはじめ加賀谷、三四郎、ジグザグジギー、高田ポルコ、寺田博明、ニッチェ、パーパー、モグライダー、ルシファー、吉岡と、魔石芸人をはじめ他の事務所からも人気芸人が次々と登場。夕方4時から4時間にわたって続く真夏の祭典。4時間、はい、すごいんですよこれ。4時間もあるのに値上がりが続く世の中で前売りは1500円。安い、安い、心配も心配です心配なくらいに安い、はい、心配なくらいに安いですね。え、当日も2000円と。それがあるから、あんまり緊張しなくてもすみません最悪。それもよくないですよ、はい、うん、チケット代でね緊張度合い変わってくるの嫌ですね、はい、最低です、はい、そこで 手抜くの嫌ですね。嫌ですよ。まあ、で暑いからね、熱中症対策をしてください、うん、お願いします。お願いします。ではここで真夏といえばこんな曲もおすすめです。清水道子、リキュールの恋人。はい、ここで中央事務所に電話をして過払い金を受け取った方の感想をご紹介します。私は20年前息子の結婚式のためにカードで借金をしました。結婚式は成功しましたが、翌日から借金返済のプレッシャーが。それでも18年かけ完済。完済後、夫から過払い金の無料診断を勧められました。最初は疑っていましたが、後日100万円を超える現金が戻ってきました。まだ電話していない人は疑いたい気持ちもわかりますが、電話だけはした方がいいと思います。電話代はタダですし、私は帰ってきたお金で夫との温泉旅行を計画中です。このようにキャッシング、カードローンの経験がある方には現金が戻るかもしれません。あなたも対象か、無料でご確認を。お電話は 0120-10-10-10-10-10-10。 代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。よし、もう少し。オッケー!できた!テント完成!頑張ったね。うん!初めてテントを立てたその笑顔も。どうだ、この夜空。星すごい。数えてみる？無理だよ。そうだよな。満天の星に目を輝かせた笑顔もきっと家族の大切な宝物になる。近づいてきた連休に心が動き始めたら、新型コロナウイルスによる感染症予防の一つとして家族でワクチン接種について考えてみませんか？ファイザー。日本放送が FM でも聞けるって知ってますか？周波数は FM93MHz。 FM ならビルやマンションでも受信しやすく、雑音の少ないクリアな音で聞くことができておすすめです。トライ FM93。 ぜひ FM93 で日本放送をお楽しみください。ナイツの月谷です。原尾です。今週のラジオショーは落語ウィークと題して人気落語家が連日登場。最終日の大トリを飾るのは三遊亭小遊三師匠。1966年に山梨県卓球選手権で見事優勝を果たした小遊三師匠の心境をお伺いします。いつの出来事だよ。小遊三師匠が登場のナイツラジオショーは今日お昼1時から。ここで産経新聞ニュースです。報道部畑中デスク、お願いします。はい、お伝えします。新型コロナウイルスの感染症法上の位置づけについて、予定通り来月8日に5類に移行することが今日の厚生労働省の感染症部会で確認され、移行が正式に決まりました。部会終了後、加藤厚生労働大臣です。病原性が大きく異なる変異株の発生といった特段の事情は生じていないことを確認いただいたことから、予定通り新型コロナの感染症法上の位置づけを変更することといたしました。まさに大きな転換点を迎えるわけであります。で、部会では5類移行後の医療提供体制について、全国の病院のおよそ9割と診療所を合わせたおよそ8400施設の医療機関で入院に対応し、最大5万8000人分の受け入れ体制を確保する見通しであることが報告されました。で、新型コロナは現在幅広い措置が取れる新型インフルエンザ等感染症に位置づけられていますが、5類になれば新型コロナ対応の特別措置法の適用外になり、緊急事態宣言は出せなくなります。一方、5類への移行をめぐり、政府は来月8日午前0時に予定しておりました水際対策の終了を、
大型連休の開始に合わせて今月29日午前0時に前倒しすることを調整しています。次に、政府による男女共同参画会議が今朝開かれ、岸田総理大臣はこの中で東京証券取引所の最上位市場プライムに上場している企業で2030年までに女性役員比率 30% 以上を目指すと表明しました。日本を代表するプライム市場上場企業について2030年までに女性役員比率を 30% 以上とすることを目指します。社会全体における女性登用の促進に弾みをつけてまいります。政府は女性の活躍に向けた政策や考え方を6月をめどに策定する女性版骨太の方針として示し、来年度予算の概算要求に反映させます。戦闘が続くスーダンから国外退避した日本人とその家族をめぐり、武井外務副大臣がジブチの自衛隊拠点で日本への帰国希望者についてできるだけ早く帰国できるよう調整していると語りました。また退避した59人のうちジブチに退避したのは556人、ジブチへ退避したのは56人と説明しています。スーダン保健当局によりますと戦闘による死者は512人に上っています。2025年の大阪・関西万博の入場券の基本料金が大人1人8000円前後とするよう運営元の日本国際博覧会協会が調整に入ったことが分かりました。去年の段階で検討していた6000円から値上げとなります。物価高騰や警備強化に伴う人件費の増加に対応します。開幕まで500日となる11月30日の販売開始を目指し、6月中旬の理事会で決めたい考えです。アメリカのバイデン大統領と韓国のユン・ソンニョル大統領との会談が26日ホワイトハウスで開かれ、核・ミサイル開発を進める北朝鮮を睨み、核兵器の拡大防止の強化を盛り込んだ共同文書ワシントン宣言を採択しました。会談後の記者会見でバイデン大統領はアメリカ軍の核の運用計画についてより緊密に協議すると強調しました。東京歌舞伎町のホストクラブに客として頻繁に来ていた23歳の女に対し、路上で売春の客待ちをするようそそのかしたとして、クラブ従業員の江川誉容疑者25歳が売春防止法の強さの疑いで警視庁に逮捕されました。調べに対して容疑を認めているということです。また女は実際に客待ちをしたとして現行犯逮捕されています。この時間のニュースは以上です。ありがとうございました。東京すごい花火ユーミン 50th アニバーサリー真夏の夜の夢、7月5日水曜日に東京競馬場で開催。ユーミンの楽曲とともにお送りする迫力の花火ショー、ただいまチケットオフィシャル選考受付中。詳しくは日本放送イベントホームページまで。続いては日本放送天気予報です。今日も日本列島は高気圧に覆われています。関東地方も朝からいいお天気でしたが、この後午後もすっきりと晴れて快適な陽気が続くでしょう、東京も今日は晴れ、各地の最高気温は23度前後まで上がり、東京都心など5月中旬並みの暖かさになるところもありそうです。夜はひんやりしてきますので服装でうまく調節しましょう。また空気の乾燥した状態が続くため火の取り扱いにご注意ください。明日も晴れて内陸部を中心に夏日になるところがあるでしょう。以上お天気でした。緑内障は視野が少しずつ欠けていく目の病気。実は失明する原因の第一位です。大切なものを見続けるために定期的な目の検診で早期発見を。日本眼科医会 AC ジャパンはこの活動を支援しています。日本放送交通情報です。日本道路交通情報センターの和田さん、よろしくお願いします。はい、お伝えします。高速道路の状況です。東名高速道路の下りは神奈川県の大和トンネル付近で14キロ渋滞しています。中央道の下りは大月トンネル付近で作業のため川口湖方面へ向かう車が6キロ渋滞しています。常磐道の上りは三郷ジャンクションで大型トラックと乗用車の事故のため3キロ渋滞しています。
首都高速道路の状況です。4号線の下りは幡ヶ谷で乗用車の事故のため赤坂トンネルまで6キロ渋滞しています。この影響で中央環状線は西新宿ジャンクションを先頭に、内回りは熊野町ジャンクションを過ぎて5号線の上りの志村料金所まで、外回りは大橋ジャンクションまで渋滞しています。さらに3号線の上りは大橋ジャンクションを先頭に、東名高速道路の玉川橋付近まで9キロ渋滞しています。またこの事故のため4号線は上りも幡ヶ谷を先頭に中央道へ伸びて6キロ渋滞しています。日本道路交通情報センターの和田がお伝えしました。ありがとうございました。次の日本放送交通情報は12時25分頃お伝えします。この後は音楽道場破り、今日はキラキラリクエストを紹介します。参加資格25歳以下、若き才能に注目した新たなお笑い賞レース、アンダー25お笑いチャンピオンシップ。決勝審査員に佐久間信行、石井光、大橋博之、スカート澤部渡、玉田真也、大倉が決定。エントリーは4月30日まで。ゆうちょ銀行郵便局からサービス休止のお知らせです。5月2日の夜から5月6日の朝まで、郵便局や提携金融機関の ATM など各種サービスがご利用いただけません。現金の引き出しや送金チャージなど事前のご準備をお願いいたします。リズムライフ、大家の皆さん、賃貸物件のお悩みはリズムライフ、管理から客付けも当社で募集、リズムライフ、親切丁寧リズムライフにまるっとお任せ、リズムライフ、0120-88-254。いい香り、柔らかい、マーガリンと合う。そうなんです、この味大好評です。山崎ルヴァンバターロール。清水のみっちゃんとナイツ花輪信之と土屋信之のラジオビバリーヒルズ。今日の音楽道場破りのテーマはキラキラリクエストです。昭和で最もキラキラしたアイドル、松田聖子です。私を超える逸材は今後出てくるんでしょうか。令和の笑い界で最もキラキラしているナイツの花輪です。マジアゲアゲノリノリで芸能界かき乱しちゃいます。ポンポンポーン、見してるだろバカみたいですね今日も11時半から生放送ラジオビバリーヒルズ、木曜日の担当は清水美智子とナイツのお二人です、はい、よろしくお願いします。そしてお昼はこのコーナー、音楽道場破り。リクエストが採用された方には嬉しいプレゼントが待ってます。はい、お願いいたします、今週のキラキラリクエストが採用された方には、山台からもちもちのノンフライ麺が特徴、大人気の味噌ラーメンニュータッチ凄麺ネギ味噌の一品を含む12種類の凄麺詰め合わせセットをプレゼント。バスローブに黒帯締めた井上康生さんがこれを持ってホテルの廊下を歩いていたでおなじみの一品です、ね、リューテルに続いてイクメンオブザイヤーがまた一人です。今はイクメンじゃなくてね、凄麺のお知らせ中ですから、ニュータッチ凄麺ネギ味噌の一品は、本格的な味噌ラーメンを手軽に食べたいと思う人におすすめ、本格的なお笑いを手軽に味わいたい人におすすめなのが、7月に開催される真夏のショーフェス、前売り1500円で4時間のお笑い三昧が話題ですが、もっとお得なのがショーフェスへの出場権争奪ネタバトルです、話がどんどんマニアックになってますけど、今はニュータッチのお知らせ中です。凄麺ネギ味噌の一品は、3種類の味噌を絶妙なバランスでブレンドした合わせ味噌をふんだんに使い、生姜玉ねぎなどの香味野菜で風味を引き立て、豚骨エキスで旨味を、さらに練りごまでコクを出し、香り立ち豊かな味噌スープに仕上げています。真夏のショーフェス出演権争奪ネタバトルも、この日のために仕上げたネタがふんだんに登場します。若手芸人が登場予定ですね。半次郎、カントリーズ、スーパーニューニュー、サスペンダーズ、スタンダップコーギー、カナメストーン、徳原旅行、お弁当箱、羊ネイル、春組織、名前を聞いたことがある芸人も登場して、入場料なんと500円、ワンコインです。まあまあベテランが多いな。あなたも茹でたてのうまさ、まるでお店のラーメンのような本格的な味を追求したカップ麺、ニュータッチ凄麺シリーズと、真夏の小説の出場権をめぐる熱い戦いをご賞味ください。半次郎、おかしいぜ、ビートたけし賞取ったのに。そうだよ、たけし杯優勝してんだから優勝したのに
ここなの？これなの？消滅出演権争奪ネタバトル。意味が入場料500円のとこ出てる。もう出場決まってて、こっちがダメだ。超若手と一緒に出てます。大丈夫ですか？わかんない、ほんとに。徳原旅行って名前の人だよ。徳原旅行。すごいね、忘れられないね。いいですね。旅行って。個人でやってるなんかね。そうですね。すごい。旅行会社みたいな。いいですね。私の中では、はい。なんだっけ、はい、徳原旅行、はい、じゃあ、うん、ちょっと、なんでもないです、すいません。印象的な名前になりました。徳原旅行。ネタ見たい。どういうネタ？徳原旅行。旅行関係ないんだよね、きっと。あ、旅行関係ないですよ。やっぱり。うん、普通に。なんでこんな名前つけたんだろうっていうね。なんでだろうね。そうそう。1枚目いきたいと思います。はい、グータパパさん、56歳の方からいただきました。はい、30年ぐらい前に友人と銀座を歩いているとき、うん、ただ歩いているだけですごいオーラを発している女性とすれ違いました、うんうん、はい、顔とか容姿ではなく世の中にはこんな綺麗な人がいるのかと思ったほどです。よっぽど綺麗なんだね、うん、そのうちに人だかりができましたが、よく見ると菊池桃子さんでした。一流芸能人というのはオーラが半端じゃないんだなと思いました、うん、柿花さんと会ったときはそんなオーラは感じませんでした、うん、一行多いいやでも菊池、まあ女優さん、確かにそうね、30年前、この前賀来千香子さんと下町ロケしたんですけど、荒川区、もうマジで荒川区にいないですよね、賀来千香子さんみたいな人。もうびっくりしてます。みんな商店街のおばちゃんが返事するな、本当に何したら終わるだけで、何みたいな、うん、下町にだと全然行かないって言ってましたね、やっぱり山の手のお嬢さんっていう、やっぱそんなイメージあるね。いまだにやっぱそういう雰囲気でしたね。一緒にコロッケとかなんか途中で食ったりして、お惣菜公園でしゃがみ込んでコロッケと餃子食べたんですよね。自作、優しい人だな。めちゃくちゃいい人でした。美味しいとか似合わないね。似合わなかった、ね、浮いてたなやっぱり。そうだね、うん、すごいオーラでしたね。やっぱオーラでみんなやっぱり、もう集まってきましたもんね、うん。泣いちゃってる人いましたもん。本当に綺麗で泣いちゃってる人いました。泣いてるの？泣いてたんか。うん、私、昔、なんか舞台上で目指してたことあるんですけど、もう全然私はすぐ諦めちゃう。でも、京角さんに会えてよかったって。そう。モノマネして。泣いちゃって。諦めた。見て見て、これ。これ見て、諦めたって自分の顔を指さして。返事しちゃダメ。受け入れですよ、とか言って。返事しちゃダメ。言ったら負けた。ダメ案件やろ。この方のリクエストです。スピッツで、涙がキラリ。はい、スピッツ、涙がキラリをお聞きいただきました。スピッツ。愛知県春日井市のオガッチさんです。はい。夫がブリュッセルで働いていた時、イタリア人の同僚に名前を漢字で書いてと頼まれました。もう。アレサンドロという名前に夫はアレルニー愛三三の三。三よく書けたね、うん。努力のドに道路のロでアレサンドロと考え、君の人生は荒れることもある、三三と輝くこともある、努力して進む道だ。適当。と意味も伝えると、彼はそのキラキラネームをとても喜んでくれたそうです。海外の方って漢字が珍しいからね。うん、そうか。そうやって漢字を当ててあげるだけでも喜ぶかもしれない。そうかもしれないね。確かに意味があるからな。3って字ではなかなか書けないよね。書いたことないよね。難しいですね。読めますけど書けないですね。どういう字？火に上何？あ、これなんて読む、なんて言ったらいいんだろう。老眼で読めない。なんかそうね。下にコメント自然の前の上の方みたいな。でもこれ三だけ一文字だけ見ても、愛三三の三だって分かんないかもしれない。あ、そうだね。愛三三で、愛とそうデザインで見てる。そうそう。全部の真ん中にあるから愛三三。本当だ。一文字だけ見ても一文字だけでも活躍することってあるのかな、ね、この文字。あね。三三ってそれだけなのかな。ね、愛三三以外で。独立してやったことない。コンビでしか見たことないけど。ソロ活動ちょっと見たことないですね。ピンでやってないよね。どっかにね、入ってたらすごいですけど、この字。っていうとこないですもんね。3です。スナック3とかありそうですけどね、なんかスナック。あ、あるかも、無理やり。スナックにありそう。ありそう。無理したね、ママっていう。確かにありそう。書けないですね。書けないね。でも、皮変なのってね、なんで皮変なのとかとかね、そういうの気になる人いますよね。そうそうそう。こういうなんか当て字の、アレサンドロみたいな、その、スナックの看板ってこういうのも多い感じがしますね。当て字とかもね、結構。やっぱちょっと遊びが入るっていうかね、なんとなく。そうですね。感じかもしれない。はい。この方のリクエストは、美空ひばり、愛三三。愛三三、お聞きいただきました。
徳原旅行が今日ライブやる情報を調べてくれました。作家さんも教えていただきました。松岡さんが教えてくれました、はい、日帰り旅行っていうらしいです。徳原日帰り旅行。よかったらね。V1。ライブの名前が徳原日帰り旅行。知らないよ、まず本人を。歌舞伎町のね。売れてからやってくれ。ネズッチの単独ライブいつもやってるところですね。そうなんですね。野間関の若手みんな出ますね。高田ポルコとかも出ますね。ぜひよろしくお願いします。続いて、ラジオネーム、はい、丸五郎さんです、うん。キラキラといえば、まさしく夜空に輝く星です。うん、2021年の秋に小学生の娘2人が、オリオン座流星群を生で見てから、天体に興味を持ち始めました。その後も双子座流星群や、四分儀座流星群を見ることができて、家族で星のことをいろいろ調べてみました。夜空に光り輝く星も何十年何百年もかかって地球に届いているのを知っていますか。光には速度があって、光は1秒間で地球を7周半するそうです。太陽の光は地球に届くまで8分かかっていて、今見ている太陽は8分前の太陽ということになります。ああ、面白い。そうだ。何年か前に記事で読んだのですが、オリオン座は地球から640光年の位置にあって、今日見えているオリオン座は640年前のものだそうです。そうなんだ。その中で分かっていることは、オリオン座はすでに爆発して消滅しているのではということです。140年前のことだからね。640年前の光というと南北朝時代の時のオリオン座を今見ていると思うと不思議でなりません。いやすごいメール。いや宇宙って本当壮大ですね。番組が違うみたいなメールだね。本当ですね、うん、月が異常に近いってことですもんね。あまあね、あそうなんだ。比べるとね、うん、月の光はもうほぼ一緒ってこと。月の大きさ、月の光、月の光届いてるの、届いてるのは、うん、どうなんすかね。そんなに ねないはずですよね。640年の誤差があるなんて知らなかった。ねえ。オリオン座ってそんな遠いんだ。てか、そんな遠くのものが見えるぐらい光ってるのがすごいですよね。そうなんだ。でかくて光ってるってことですもんね。すごい光ってことだよね。だから、すごい。いざ近づいてみたらめっちゃ熱かったりするの。めちゃくちゃ熱いんじゃないですか。いや、だって8分前の太陽の光でこんなに熱いんですからね。暑いんだからね。そういうもんなのかな。適当なこと言わないでください。なんかでもあと何十年したらもう月に、うん、月を拠点にして、うん、そこから火星旅行とかできるの、行けるようになるって絶対嫌だけどね。本当に嫌ですか。嫌だよ。嫌ですか。もう、うん、行けるとしても100万円もらっても嫌だね。え、月楽しいわけないじゃん。見てみたいじゃないですか、すいません、ぶち壊したみんなの夢を。宇宙に行ってみたいみたいなのはない。宇宙ステーションの、うん、あれとかも、もう一切やめてほしい。あの、研究とかも。そんなものにお金使わないでくれと。うん、そうそうそう。無駄無駄無駄、もったいない、もったいない。無駄無駄無駄。地球でいればいいじゃんと。行って十分ですよ。そうですか。樽を知れってことですよ。樽を知らないと人間。めちゃくちゃ夢ある。地底の方を調べてほしいけど。地底の方。行ってみたい？え？え？1.3 秒。あ、でもそんなにかかるんだ。でもほとんどね。まあ1秒で、うん、地球7周半ですもんね、光が。やっぱり、壮大だね、やっぱり。すごい宇宙に。1.3 秒もかかるところにじゃあ行ったんだ、ね。まあ、昔、そうですね。行くだけでもすごいですよね。うん、そこを拠点にして、うん、これから火星に旅行に行きます。そうなんだよ。そこに、はい、だって、ショッピングセンターとか建てる時代が来るらしいですよ。インフラ整備して。なるほど。すごいっすよね。あ、なんか夢はそうなんだよね。エレベーターとか行ってるもんね。そうだよ。そうそう。だからハワイに別荘を作るみたいな人とか出てくるかもしれないですよね。月に別荘。鶴瓶師匠とか。絶対いらない。鶴瓶師匠とかじゃないんですよ。清水さん、そこにまた。ニコニコしてると。ニコニコしていつの間にか借金を。気をつけないと。返事しちゃダメ。とにかく今日の放送で一番大事なことだ。慎重に、慎重に、はい、さあ、この方のリクエストは、中島美香オリオン、中島美香でオリオンでした、はい。続いてはラーメンマンさんからいただきました。町田市の方です、うん。私は大学時代、一人暮らしで掃除が面倒なので、ほこりまみれの部屋で暮らしていました。ある日、一緒に友人たちとカラオケボックスに行きました。うん、その日の部屋はブラックライトを使っている部屋。白いものが光って見えるのでした。部屋に入って、それどうしたの？全身が光ってるよと友人たちが私に言いました。よく見ると、服と顔についたほこりで、全身がキラキラ光っているのでした。もっとある？友人たちにお部屋暮らしがバレて大変
変恥ずかしかったです。ブラックライトってそんなもん見えるっけ、ね、キラキラするなな汚れがなんか浮き出て る, 出てる白いものがに、うん、あの白いものに反応しちゃうあのなんかやりますよね実験とかでね空気清浄機の実験の時とかね CM とかで見るやつ感じなのかもしれないですけど、ね、そうなんだこれ怖いですねちょっとねなんか最近こうちょっと知り合ったあの老人の方の家に一人暮らししてる方行くんですけど、うん、もう多分掃除とかあんまりされてないんですよ、うんうん、埃だらけなんですよ、うん、でちょっとなんか嫌なんですよね初め、うんうん、でも1時間ぐらいいると全く気にならなくなってくる、あ、慣れるのかな、慣れるんですよね、あ、そうかもね、うん、そうだから自分もそういう感じだったんだろうなと思って大学の時とかに人とか来たら多分僕もあんまり掃除してなかったんで、うんうん、なんか嫌だったんだ埃だらけのとことか結構やっぱり口に出せず友達いたんじゃないかなって、ね、住んでる本人は気づかないけど、うん、気づかないけど、そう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 、私前、うん、あの去る人のお葬式に行ったら、うん、その私の目の前にいる人の、うん、あの葬式の洋服に、うん、あの動物の毛がいっぱいついてて、あ、あ、うちもこんな感じなのかな、私もそうかもしれないと思った後ろ背中とか特に、ね、気づかないですよ ね、それでなんか取っても取っても出てくるんだよなんか動物の毛って、そうですね、猫とかね、うん、特にそうブラックライト禁止してほしいですね、ブラックライトそうですね、ホコリまみれそう、というわけでこの方のリクエストです、うん、近藤真彦銀ギラ銀にさりげなくお聞きいただきました、うん、続いて横浜市56歳の眠らない技工士さんです。小学大丈夫、私は小学校からの帰り道キラキラ光る隕石を拾ったことがありました。なんでわかんの？それは拳ぐらいの大きさで溶岩のような溶けた黒い部分と深い緑色のサファイアのような輝く部分がある石でした。深く緑にキラキラ輝いているところはなんか新しい宝石で、黒いところは落下時に大気中で燃えたところが黒く焼けたところだだと思って洗って机に飾っていました、うん、飾っていてもこの深い緑がキラキラ綺麗で綺麗でものすごく神秘的でした。 素敵。ある時にデパートの催し物会場で無料の石の鑑定会があったのでワクワクしながら持っていきました、うん、すると鑑定士が笑いながら、これは道にアスファルトを引くときにコーラの瓶が紛れ込んで溶けた塊だよ。そうなんだ。この透明な緑でキラキラしているのがコーラの瓶、黒はアスファルトと言われがっかりして金魚の水槽に沈めた悲しい思い出が。そんなことすんなよ。よくでも分かりましたね、この鑑定士の人も。鑑定士やっぱそのためにすごいな。でも綺麗だったらいいじゃんね。なんかそうですね。やっぱ価値を求めるんだね。そっか。なるほど、言われてみると。昔だから確かにそうだな。うちも一回あの金沢の方の、あの恐竜博物館、うん、あるね、うん、でそこで恐竜の化石を発掘できるってところがあったんですよ、うんうん、もう本当全然狭いところなんですけど、そこで子供たちがカンカンカンって石を砕いて、うん、化石を見つけるっていうところがあったんですけど、みんななんかこれあるって言って、うん、その係の人に見せに行くんですよ。もう行列ができて子供たち、うん、でもみんな、あ、これ植物の油って言われて、植物の油っつってみんな、そんなに固まるもんなんだ、化石は大体もう植物の油、植物が、まあなんかまあ昔のものではあるんですけど、油でキラキラ光ってる。化石ではあるけど。そうそうそう、ね、化石だからっつって、みんなやっぱなんかね、新種の発見かみたいな感じでワクワク行くけども、植物の油でしたね。そんなにないよなって話ですよね。まあね。うん、そう、そりゃそうだね。調べると夢がなくなるっていうのはあるかもしれない。夢なくなるよ、この前のなんか、ありましたもんね。人面魚みたいなやつも、あれも。調べるとダメ、ね、うん。作ったやつでしたもんね、昔。返事しちゃダメ、調べるとダメ。夢がなくなるからね。返事しちゃダメは意味わかんないでしょ。これ何の化石って言って、返事しちゃダメなの。プロになっても返事しちゃダメ。返事しちゃダメなの。ロマンがなくなるから。この方のリクエストは、うん、ジ・アルヒーで星空のディスタンス。ありがとうございました。ありがとうございました。さて、来週はゴールデンウィーク特番のためビバリはお休み、うん、再来週のテーマはグリーンリクエスト、はい、新緑の季節が到来、うん、そしてグリーンといえばゴルフ場の芝を思い出すエピソードに、ね、という人も、花さんだけではないかもしれません、はいはいはい、あなたがグリーンと聞いて思い出すエピソードにリクエストを添えて送ってください。花さん、そんなにグリーン好きなの？グリーンメンバーですね、実は。
顔わかんないからね、はい、知らなかった。こんな近くにいたんだって。3人います。こんな感じでカミングアウトするんですか。レギュラーチェック3人います。こんな詐欺ありそうだね、気をつかないと。スティックってめちゃくちゃすごい人たちじゃん、スティック。私ですね、こんなおじさんだったの。あ、私グリーンのメンバーです。抹茶茶じゃない。何か。嘘言いすぎて。抑揚ゼロで言ってるやつ。抑揚ゼロ。嘘慣れしちゃった。ということで、グリーンリクエスト、ヒルズアットマーク 1242.com まで送ってください。はがきは郵便番号 100-8439 日本放送ラジオビバリーヒルズ音楽道場破りの係まで。たくさんのリクエストお待ちしてます。ラジオビバリーヒルズ。確認は0120-10-10-10。中央事務所よりお知らせとお願いです。あなたの財布に入っているクレジットカード、そのクレジットカードから現金が返金されるかもしれないことを知っていましたか。なぜならカードのお支払い時に利息を払いすぎているからなんです。中央事務所に電話をすればあなたに現金がいくら戻るのか無料で確認できます。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。毎月2万人以上の方にお電話いただいています。対象のカード会社は100社以上。あなたの使っていたクレジットカードから現金がいくら戻るのか今すぐご確認ください。お電話は 0120-10-10-10-10-10-10。 はい、どちらのカードをお調べしますか？ん、紫のカードだったかしら。こんなんで調べられる？はい、大丈夫ですよ。クレーン建設機械玉掛け高所フォークなどの免許はさくらクレーン学校、千葉県のさくらクレーン学校へ。厄年には厄除け、法除けをしましょう。厄除け、法除けのご祈願は、関東の三大師、佐野厄除け大師、佐野厄除け大師へどうぞ。ナイツの月屋です。田中です。今週のラジオショーは落語ウィークと題して人気落語家が連日登場。最終日の大トリを飾るのは三遊亭小遊三師匠。1966年に山梨県卓球選手権で見事優勝を果たした小遊三師匠の心境をお伺いします。いつの出来事だよ。小遊三師匠が登場のナイツラジオショーは今日お昼1時から。日本放送交通情報です。日本道路交通情報センターの杉山さんお願いします。はい、首都高速道路は4号線の下りが事故のため渋滞しています。4号線の下りは幡ヶ谷で乗用車の事故のため三宅坂まで7キロ渋滞しています。霞ヶ関から高井戸まで1時間20分かかっています。この影響で中央環状線も西新宿ジャンクションを先頭に外回りは五反田まで、内回りは5号線上りの志村料金所まで渋滞しています。西新宿ジャンクションまで中央環状線の大井ジャンクションからは25分、5号線の美女木ジャンクションからは40分です。また4号線の上りもこの事故の影響で幡ヶ谷を先頭に中央道の烏山トンネル付近まで7キロ渋滞しています。八王子インターから霞ヶ関まで1時間5分かかっています。道路交通情報センターの杉山でした。ありがとうございました。次の日本放送交通情報はナイツザラジオショーの中で1時30分頃お伝えします。その昔神奈川県の大部分は相模の国と呼ばれていました。県央道寒川北インターからおよそ3分、相模の国の一宮八方除けの寒川神社です。ご郵送でのご祈祷も承っております。続いてはラジオリビングです。今日は金福一本ずつ袋詰めした特大特上切れ明太子のご紹介です。うつみみどりのおしゃべりリビングしましょう。カッキー、カズノコはニシンの子でしょ。明太子は何の子かわかる？私もちろん知ってるわよ。ちなみにイクラはサザエの子。はい、そうですね。明太子っていうのはまあ、スケトウダラのタラコを塩漬け熟成してね、なんかいろいろやったやつですよね
いろいろやったやつ、美味しいやつです。今日の日本放送ラジオリビングは、金福1本ずつ袋詰めした特大特上切れ明太子をご紹介しています。特大特上、そしてお買い得と3つの特が揃った明太子、切れ子といってもほとんど形が崩れてない切れ子だけを厳選しています。金福秘伝の熟成明太ダレとともに一本一本丸ごとパックしました。ですからタレがじゅわっと中まで染み込んで、より味の深み、旨味のある辛さを感じます。68時間以上じっくりと熟成させた漬けたての味わいを鮮度そのまま閉じ込めてます。しかも個包装だからとっても使い勝手がいいんですね。届いてすぐに冷凍庫の空いてるスペースに保管できますし、1本ずつ食べる分だけ解凍できて楽なんです。金福1本ずつ袋詰めした特大特上切れ明太子、合計1キロの大ボリュームで、贈答用なら 14,000 円以上するところ税込み6980円、2箱セットは税込み11,800円です。関東1都6県送料無料です。お申し込みお問い合わせは 0120-1242-86 までどうぞ。ベリーベスト法律事務所より、 B 型肝炎の方へ最大3600万円の給付金制度のお知らせです。次の方は給付の可能性があります。昭和16年から昭和63年生まれの方、小学校で注射を受けた方、一度でも B 型肝炎と言われた方、これらの対象者の約5人に4人が未だに給付を受けていません。特に現在症状のない方と家族を肝臓病で亡くされたご遺族の方は注意が必要です。自分は対象じゃないと思っている方でも給付金を受け取れることが多いので、確認はとても大事です。また他の事務所で断られた方も大歓迎。当事務所なら給付金を受けられるかもしれません。最後に、この給付金には請求期限があります。手続きをしないと損ですよ。まずは、あなたも給付の対象かご確認を。前から気になっていたは今日で終わりにしましょう。話の途中で断っても大丈夫。相談は無料です。お電話は 0120-70-7000番。70-7000番、第一東京弁護士会所属ベリーベスト弁護士法人。皆さん、レディースアートネイチャーのピンで留めないウィッグ、フィーリンが新しくなりました。新開発、通気性抜群のエアリーネットだから、汗をかいてもいつでも快適。暑くなるこれからの季節にぴったりのウィッグです。詳しくはフリーダイヤル 0120-24-0480 まで。4月27日、清水みっちゃんの天気予報です。今日の天気は晴れ。今日の関東はよく晴れて、すがすがしい陽気が続くでしょう。夜はひんやりしてくるので、羽織るものがあると良さそうです。今日は快晴、日が暮れるまでドッジボールだ。若い井口明です。元ドラえもんエレクシーから今年もドラえもんとコラボした化粧品と乳液が発売、うん、でも聞くだけでストレスが解消されてお肌もツヤツヤになるのは、じゃじゃん、清水美智子の道子一恵。すごいね。すごいですね。エリクシールっつったら、ドラえもんとのコラボが今年で3年目となるエリクシール、うん、今回はエイジングケアを歌う化粧水乳液を発売。ドラえもんが未来の静香ちゃんと子供を見守る姿をパッケージにデザインしているそうです。あの子供は本当はのび太くんの子供じゃないかも。そんなこと言われてますよ。そんなこと言うんですか、ドラえもん。男女の仲はわからないもの。そんな、甘えそんなの出さないでください。そんな道具出さないでください。さあ、そんなドラえもん情報を置いといて、はい、今週話題になった言葉紹介しましょう、うん、まずは山田邦子さんが徹子の部屋に出演、うん、88歳のお母さんの介護をしている話を明かしました。いや、どうも山田邦子ですけどね、うん、母親が具合が悪くなったのがまあ3年前ということで、うん、骨折をしましてね、うん、それであのお家から出なくなっちゃったの、うん、初めはね、あの弟が面倒を見てたんですけれども、うん、弟がもう調子悪くなっちゃってね、うん、もう恥ずかしいんですけども、私、うん、YouTube を頼ってね、それで一般の方に介護の質問したんですよ。そうしたらね、こうした方がいいとか、ああした方がいいとか教えていただいてね、参考になりましたね。ああ、でも行ってみよう。
似てるよ。いや、そんな感じじゃないでしょ。ああ、そうか、そうか。それいいことですね。そうやって、結構、ね、ね、ファンの方と交流持ってますよね、国子さん。そうなんだね。うん。YouTube とかで。なんか本当に一瞬で解決するときありますよね。教えてもらって。ああ、そうか。例えば Twitter とかでこう、これ分からないんですよとかね。詳しい人とか。そうした方がいいですよ。そう、この放送だってそうだもんね。そうです、そうです、そうですね。そうですね。ありがたいですね。うん。さあ、そしてお次は、選挙も終わったということで、久しぶりに小池都知事の話題を、伊豆諸島、小笠原諸島の関係者が、都庁を訪れ、それぞれの島の魅力を発信する、東京アイランドフェアの開催を PR しました。でも、まじくさんがずっと溜まってたから。お預けされたから、はい、東京アイランドフェアですよね。しわ自慢2023年の開催でございます。おめでとうございます。まずはね、コロナ禍でしばらく開催できませんでしたけれども、5年間貯めたエネルギーをですね、バンと爆発してほしいと思っております。大変楽しみにしております。バンと爆発とかけております。小池でございます。説明するんだ。フェアは5月13、14に、竹芝客船ターミナル周辺で開催、大島の伊勢海老の磯焼き、神津島の、海鮮漬け丼など、それぞれの島のグルメや特産品、伝統工芸体験、トークイベントなどが実施されるそうです。ちょっとこの小笠原諸島って行ってみたいですね。ね、同じ東京なのに結構行ってない島が、ね、行ってないよね。たくさんあるよね。小笠原諸島船じゃないといけないんですよ。そうですね。そうそうそう。だ帰りがだからしけとかになると大変だっていう話もあるね。帰れなくなっちゃうことがね、あるって言ってましたね。それだけに行ってみたいですね。さあ、そして続いても政治家が登場です。河野太郎デジタル大臣がツイッターでマイナンバーカードについてこんなつぶやきをして話題です。河野太郎であります。マイナンバーカードの機能をアンドロイドスマホに搭載するための作業をゴールデンウィークに行います。すごいな、また。5月11日から、スマホでマイナカードの申請や受け取り、健康保険証としての利用などが可能になるそうですが、まあ、不安の声もあるそうです。もうわかんない。ちょっとついていかないと。そうですね。ちゃんとついていきたいですね。そうだよね。しっかり使いこなせるようになればね、安心するでしょうけれども。研修会やってもらえないですか、日本放送で。日本放送で。わからないですもん、本当に。分かってる人いるのかな。石田さん。石田さんなら分かってるよ。石田さんに使えなくて。石田さん電気って何ですか。会議室借りて。石田電気もおかしいでしょ。返事するのおかしいですね。あの人も。はい。あの人に一番言いたいと返事しちゃダメって。本当だ。何でもかんでも。来ちゃうから。本当ですか。石草。はい。石草。お次は、大竹しのぶさんがインスタグラム更新、現在公演中のミュージカル、ジプシーへの思いのほか、ある女優さんとのエピソードを綴っています。大竹しのぶです。先輩俳優の市村正彦さんをはじめとして、海外公演いろいろな方が、毎公演いろいろな方が来てくれたんですね、以前。このミュージカルに出た宮沢りえちゃんは、手作りの牛丼を持参してくれたんです。りえちゃんの牛丼は最高に美味しいんです。前も食べたけど、忘れられない美味しさになりました。すごい美味しそう。宮沢りえさん。私もこのジプシー見に行ったんですけど、なんか最後の一人で歌うシーンに、あれ自分でも感動したんじゃないかなと思って、ちょっと震えも来てたし、歌い終わった後に。そしたら、みっちゃん、私女優なのよって笑ってた。すげえ腹立った。自分でもさすがにあれは自分でも感動したんじゃないですかって言ったら、そんなわけないじゃん。仕事でやってんのよ。毎日やってんだよみたいな。なんだよ。プロ根性ですね。がっかりしたよ。もうそれがわからないのがすごいですもんね。そうだよね。それわかんないんだもんな。やっぱりすごいな。さあ、おしまいはこの夏松任谷由実さんのデビュー50周年を記念して、ユーミンの楽曲を用いた一夜限りの花火イベント、東京すごい花火2023ユーミン50th anniversary 真夏の夜の夢の話題です。ユーミンのデビュー日でもある7月5日に中央フリーウェイでもおなじみの府中市の東京競馬場でユーミン楽曲の世界観を花火で表現するイベント、1万4000発の花火で盛大に祝福するそうです。ユーミンからはこんなコメントが届いています。松任谷由実さんです。花火と聞いてね、思い出すのは、子供の頃に行った熱海の花火大会ですよね。とても楽しかったです。日本人の DNA には、不思議と花火に興奮する感性が組み込まれてるのかもしれないですよね。ずっと続けていた逗子のライブでも、
埠頭を渡る風の後に花火が上がるのが定番となってたんですよ。私のナンバーで構成される花火大会ってどうなるんだろう。一番楽しみにしているのはきっと私だと思います。あ、すごい。コメントも100点ですね。100点ですね。行きたくなる、ね、行きたくなる。行きたいよ。普通に1万4000発だって1発だって30万くらいするっていうもんね。そんなにするんですか。すっごい高いっていうよ。うわ、それ1万よ、うん、多くじゃん。そうだよね。すごいよ。すごい。 10万ぐらい。ものによっては。いやでもそうです。でも一発でっていう。まあ30万ぐらいで、にセット価格とかね、あるのかな、うん、夢で。夢でね。夢で。調べちゃうとね。はい、調べるとダメ。そう、調べるとダメ。返事するとダメ。来週どんな言葉と出会えるのかお楽しみ。一発6万円ですとかできそうだもんね。やめな。東京税理士会所属税理士法人48より、最近身近な人を亡くされた方へ相続税の申告はもうお済みですか？申告期限10ヶ月を過ぎると罰金が課されるのでご注意ください。まだ相続税の申告がお済みでない方は今すぐお電話を 0120-400-800-400-800。 あ、お気に入りの服にソースが飛んじゃった。あ、ドライニングがあるから大丈夫か。あ、スーツクリーニングに出してない。まあドライニングがあるから大丈夫か。ホームクリーニングするならつけ置き簡単ドライニング。リキキウエキ。フジパシフィックミュージック文化シャッター他の提供でお送りする日本放送ショーアップナイターは今日夕方5時30分から。日本放送ショーアップナイター。はい、ここで中央事務所からお知らせです。あなたのクレジットカードから現金が返金されるかもしれないことを知っていましたか？なぜなら毎月カードのお支払い時に利息を払いすぎているからです。中央事務所に電話をすれば現金がいくら戻るのか無料で確認できます。毎月2万人以上の方にお電話いただいています。代表は法務大臣認定司法書士田中修平。あなたには現金がいくら戻ってくる？今すぐ 0120-10-10-10-10-10-10。 はい、どちらのカードをお使いですか？お便りいきなり大笑い。木曜はこのコーナー、謎かけコーナー、つちっちです。私、謎かけ芸人つちっちがビバリストと繰り広げる謎かけ対決、うん、今週のお題は日比谷公園でした、うん。まずは机龍之介さんです。はい、日比谷公園の花壇とかけまして、うん、ドラマ教場のキムタクと解きます。今時その心は花のある景観でしょう。なるほど、花のある景観。なるほどね。まあ、ないですね、うん。ライミンさんです、はい、うん。日比谷公園とかけて新仮面ライダーの浜辺美波と解きます。その心はヒロインです。あ、ヒロイン。ヒロインです。何でもいいけどね。何でもいいけど、ね、日比谷公園だけじゃないけどね。今好きなのがこれなんだ。新仮面ライダーの浜辺美波なのかもしれないですね。ケイツトムさんです、はい。日比谷公園は何時でもやっていますとかけて、うん、ナイチンゲールが病院に就職して患者にしたことと解きます。その心は無給で解放しています。はい。無給で、ね、うん、解放してるんだな。無給で解放しているね。生まれたてのおじさんさんです。ある夜、日比谷公園の噴水を見た時の俺の感想とかけて、俺の感想、俺の大好きな満島ひかりちゃんに言いたい、満島ひかりちゃんに言いたい言葉と解きます。その心は、やっぱり光が一番綺麗だよな。お前なんかやめないからな。守ってんだよ、生まれたてのおじさん、いつも。この人の、俺のいらないからね。俺のにしなきゃね、まだね。芸風がもう、確立されてんだよ、なぜか。信濃川龍太郎さんです、はい。日比谷野外音楽堂の客席からの眺めとかけて、うん、功績を称える表彰が確定な人と解きます、うん。その心は厚労省が近いでしょう。厚労省が何か見えるから。あ、あの辺ね、そっかそっか、霞が関近いから。省庁があるから。厚労省がうまいね。三三太陽さんです、うん。日比谷公園とかけまして、マジシャンのコインを使ったマジックと解きます。その心は高架移動。高架移動が見どころです。やられた。うん、いいんじゃない？ああ、うまい。日比谷公会堂、公会堂、うまい、高架の移動ね、なるほどね、うまいな。最後、鳩の上のカンガルーさんです、うん。
日比谷公園で行われた日本放送ラジオパークとかけて、うん、森泉が麻雀でロンと解きます。そうか、心は盛り上がりました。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 最後に持ってきたね。いいね。いいですね。うまいな。もういいのいっぱいあったね。はい。さあ、それでは整えてきました。うん、日比谷公園とかけまして、はい、なんか悔しい思いが頭のどこかに残っていると解きます。うん、その心は後悔どうも片隅にある。あ、後悔道も片隅にある。ちょっとね。新しい。後悔道、ああ、どっちがいいか。いや、そうですね。同じ後悔道ですけどね。これはね、でも、これちょっとやっぱマジシャンの、そうだね。日比谷公園ってマジシャン関係あるからね。ね、確か。そういう歌あるんだよ。なるほど。うん。じゃあ、サンサン太陽さん、今日は、これはおめでとうございます。はい。うん、おめでとうございます。素晴らしかったですね。森泉もよかったけどね。盛り上がりました。盛り上がりました。盛り上がりました。さあ、来週のお題は、最近何かと話題のチャット GPT。うん。はい。日本人の有名人を教えてというと、めちゃくちゃだったりしますが、今いろんな分野での導入が始まり、賛否両論が起きている AI アプリで謎かけをお願いします。ね、うん、ちなみにチャット GPT に謎かけ作ってと頼んだら、真っ白で鋭いくちばしを持つ鳥、お正月には欠かせない存在です、何でしょうという謎々を出されてしまった。なるほどね。謎かけと謎々と、うん、まあそういうところありますけれども、うん、ね、ぜひこれチャット GPT で、はい、謎かけ作ってください。まだまだ、はい、お願いします。さあ、それではここで一曲お聴きください。フジテレビ水曜ドラマ私のお嫁くんの主題歌、世界の終わりでさらば。Tôi một mình nơi đây, đi về nơi phố cũ, tìm lại chút tình thương.Giờ người nơi đâu đang đắm say bên ai có nhớ đến tôi không một người từng yêu đậm sâu cuộc đời vô tâm tôi yêu người đến thế nhưng chỉ mang niềm đau時間がないあなたでも過払い金の確認はとっても簡単。はい、中央事務所です。ご利用のカードはどちらですか？昔作った紫のカードだったと思うんだけど。いくらくらい借りていましたか？毎回4万から5万かな。何年くらいご利用されていましたか？5年かな。ですと30万円ほど過払い金を受け取れそうです。このケースのようにあなたが受け取れる可能性があるかすぐに確認できます。ちょっとのご利用でも大丈夫ですよ。金額や期間を覚えていなくても大丈夫ですよ。間違っていても大丈夫ですよ。さあ今すぐ過払い金の無料確認ダイヤル 0120-10-10-10-10-10-10 へお電話を。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。ここでマナラ化粧品からのお知らせです。マナラホットクレンジングゲルマッサージプラス、ご存知ですか？2021年 TPC マーケティングリサーチ調べで毛穴クレンジングゲル部門と温感クレンジング部門で9年連続売上シェア日本一を獲得しているんです。9年も。洗顔やマッサージもこれ一つ。 91.3% が美容成分で乾燥による小じわを目立たなくすることが確認された進化したクレンジングで、温感効果で温まり気持ちいい、柑橘系の香りに癒されますなどのお声も。今回はお試し用の7日分セットが
税込み100円。マナラが100円？私も使ってみたのですが、ポカポカして気持ちがいいんです。しかも簡単なマッサージで自分をいたわる時間が取れるんです。忙しい皆様もちょっとしたリラックスタイム取りたいですよね。そうですね。マナラホットクレンジングゲルマッサージプラスは通常商品がおよそ2ヶ月分税込み4180円のところ、今回はお試し用の7日分セットが税込み100円、送料無料です。お問い合わせはお電話で 0120-688-588 0120-688-588 必ずラジオを聞いたとお伝えください。お届け返品についてのご質問もお電話で。中古車の軽油はゴールデンウィークも営業、新車並みの延長保証が選べます。買ってから安心の中古車は軽油。軽油山斜面地を売るなら TR コーポレーション。管理が大変で困った土地を売るならTR コーポレーション。不動産売るなら TR コーポレーション。横浜で開発、造成20年の信頼と実績。拓亮建設グループ。TR コーポレーション。で、今すぐ検索。続いては、ハロー千葉です。千葉から生の情報をお届けします。千葉の小田良子さん、お願いします。はい、こんにちは。千葉正午の気温は 21.8 度。カラッとしたお天気で、洗濯物もしっかりと乾きそうです。さて、千葉市美浜区にある勝俣自動車学校で来月6日土曜日午前10時から午後3時までサンクスギビングデーと題したイベントが開催されます。働く車両体験展示エリアではパトカー、白バイ、高所作業所など働く車両を間近で見たり、衝突体験車や地震体験車などに乗って実際に体験することができます。またキッズエリアではストライダー、子ども安全免許証の作成、ヨーヨー釣りなどお子様が楽しめる内容も盛りだくさん。さらにキッチンカーエリアでは焼肉弁当やおにぎり、クレープなど様々なグルメのキッチンカーも登場しますよ。入場は無料です。駐車場がありませんので、公共交通機関でのお越しをお願いします。詳しくは、勝俣自動車学校のホームページをご覧ください。以上、千葉のスタジオから小田良子がお伝えしました。ありがとうございました。JA 茨城旭村、メロン部会の箕輪です。箕輪です。甘くて美味しいメロンができましたよ。QR コードを読み取れば糖度も食べ頃もすぐにわかる。いつだって確かな美味しさ、食べたらわかるメロンは JA 茨城旭村。 JA 茨城旭村メロン部会。ベリーベスト法律事務所よりアスベスト石綿を吸った可能性のある方へお知らせです。どんなお知らせですか？はい、実は建設現場でアスベスト石綿を吸い健康被害を受けた方は国から最大1300万円の救済の可能性があるんです。しかし多くの方々が手続きをしていません。なぜですか？皆さん建設現場と聞いて大工さんだけをイメージするようですが、実は内装、電気工、吹付工、左官、配管工、また現場監督、事務職すらも対象となる可能性があります。一軒家から大きなビルの建設まで現場にいた方、出入りしていた方、運搬していた方なら誰もが可能性がありますよ。そんなにですか？すでに対象者が亡くなっている場合は？ご遺族の方が対象です。ご家族の仕事に心当たりのある方の確認はとても大事ですよ。ではまずはどうすれば？まずはあなたやご家族がいくらもらえるのか無料でご確認を。お電話は 0120-70-7000 番 第一東京弁護士会所属ベリーベスト弁護士法人。